今日は木枠那須さんに来てます。で、僕がこういろいろ木工やる上でもいろいろ相談にも乗ってくれるし、いろんな先駆者でもあるんで、まあちょっと今日は紹介しようかなと思ってるので、ちょっと那須さんの方に移って那須さんの木枠の話をちょっと短めにちょっと説明をお願いします。こんにちは。木枠那須と言います。ここに来て22年になります。まだ頑張っております。実は私建具職人ですけど、いろいろと仕事する中で、吉永社長と出会ったりして、いろんなこんなもの製品にならないかということで、聞かれて、それはやろうじゃないかということで今手がけて少しずつ前に行っています。もう家を作った時からだから。ああですね。もう7、8年なんですね。はい。自分としてはこのある木を使って自然にある木を使ってもう少し価値を高めたいっていうのがあるんですけど、やっぱこっちは技術者だからで、そういうのでこういろいろこっちがこう相談に乗ってもらってということで、この前から丸太のテーブルですかね、撮影で後で出ると思うんですけど、どうやったらできますかねっていう話をしたところ、こちらが考案をしたんです。4つ割りにして乾燥をして、それからもう一度再生してやるっていう、だから特許取ればいい話なんですけど、なかなかそういう時間もなくてあれなんですけど、結構それが喜ばれてるところがあるんですよね。だからなかなかそういうのを製品にするっていうのは俺たちじゃもう全然できんし、その技術者でもないんですけど、こっちはいろいろこうやったらどうですかとか言って作ってもらったんですね。ただ私の年代になってくるともう77ですけど、いろんな工法を教えてもらったんだけど、これはいつしかそれはなしになってくるか、伝承ができなくなって、それが今すごいって言われるとちょっと私は憤慨しますね。すごいじゃなくてごく普通な技術なんですけど、でその中でやっぱ丸太を持ってこられたとすると、一回縁を切ろうかという話を、芯が一番強いんですよ。もう割れることも引っ張ることも強いんだけど、それを一回縁を切ってしまうて、力を4分割にして、それからそれを乾かしてやっていこうかで、割れとかいろんなものあってもそれを自然のものとして使っていこうじゃないかっていう話までしながらやっておる。だからやっぱ俺たちはできんとこをやっぱできる。でやっぱこう俺は自然のものがいいなって思うから、やっぱ丸太のテーブルを作りたいっていうのをちゃんとこう理解してもらって、でそれを長くでお客さんもこう使ってもらえるように、丸太まんまだったらひびも入るし、変形もするんだけど、それをうまく逃がす技術をこちらがやって、そしてテーブルが完成したっていう感じですかね。これは昔からある技術なんです。やっぱ裏技じゃなくて、やっぱその力を逃がして、そっちに逃がして、いい材料と悪い材料があるけど、これは人間で言えばいい子も悪い子も普通の子もなんとかいいところを引き出してやっていくのが私のもの、木の使い方かなと、その話を社長にしたら丸々乗ってきて騙されました。だからやっぱこうできんこと、俺たちができんかなって思うことをちゃんとやっぱできるっていう、だからやっぱそうやってそういう製品を編み出していくって、いろいろそういう仕事をずっとされてるからだと思うんですけど、自分の家具もいくらか作ってもらってるんですよ。だからもうずっと変形もしないし、で途中で欅の段も作ってもらったんですけど、ちょっと短くしてくれって言ったらちゃんとやってもらえるし、そういうところもちゃんとメンテナンスもしてもらえるし、しっかりしてるところです。いやいや、そうじゃなくてやっぱり師匠から教わった、だからもうパクリじゃないかと思ってます。だから私のことは何もないでくて、これを今からどうしようかなと、だから一年一年が勝負だなと思って、今元気におるのはもっと頑張れと言って
もし神様があればそういう話かなと。でようこんな年寄りを頼ってきてくれるなと、だからできるだけ力のある限りやっていこうかなと思ってます。今若い人が3人入って全部で9名がいるんですけど、今日休んでる人もいるけど、若い人に伝授していこうかなと思います。やっぱ年の人も若い人もコラボしながらの仕事を教えていかないと分離してしまったら何も覚えませんね。このコラボが取り合いになって、怒られながらでもやっていこう。私は言うんだけど怒られてなんぼやと。だから今叱ったらいかんというけど、私はうちの子たちのいいとこを悪いとこもあるんだけど、悪いとこを怒るんじゃなくていいとこを開いて「お上手じゃないか、そっちやる」と言われて、それをやってくると悪かったところはどんどん飲んでくるわけです。今度はそれ以上飲んでくるんだから、やっぱり今の教育の方針の中で褒めて伸ばそうっていうのは勘違いしたらいかん。その子の持ってるいいとこを伸ばしてくると悪いとこまで全部上がってきます。よくなってきます。これが私の教育の方針で、やっぱり学校の先生とか話す時もその話をするけど、ちょっと考え違いますねってやっぱ言われるけど、そうじゃないと思いますね。だからこういろんなこう、大きい仕事も、世界的ななんか音楽家との付き合いがあったみたいなことも言ってみたいですけど、そのあたりはまた後で次回にまた回してはいはい。だからもう持ってきて何日もせんうちに、また後から見せますけど四つ割りにしてしまうんですよ。こんな風な感じで、そうか、これ番号がちょっとあるんですけど、こんな風な状態で乾かしてしまう。で今度はこれをこの木を合わせて固めていくんですね。じゃあ乾燥し方はこんな風にしてもう自然に置いて乾燥していく。あと今からせないかんのが、これ8センチに落として、ここも全部この皮をめくって自然なままして、外の屋根のあるところのほったらかしに置いて、もうこの雨が降ったりいろんなことするんだけど、そのままの条件で行って乾かしていく。そして水を吸ったり出したり気がしていく中で自分で乾燥していくんですね。これを勘違いしてしないことは人感とかするけど、中の芯は結構バラバラになってる、昔からのやっぱりやり方ですよね。木もそうなんですが、葉がらしをしたりとか昔はやってたんですけど、もうそれがもうだんだんなくなって、諸塚も今コンサート住宅ではそれをやったりしてますけど、昔はもうそうやってじわじわ乾燥させるのが一番良かったっていうんですかね。だからよく言いますね、家を建てるのに3年かかるとかですね。そう3年5年計画でやって10年ぐらいとかですね、大きい家は。そして立ち屋が終わると、立ち屋が終わって年越して2年がかりで作らないかんと、あれはやっぱり考えてるんだね、あれ。2年がかりというのはその気候に応じて乾かし、立っちょるうちに乾かすんですね。だからよく考えて、今は3ヶ月ぐらい経っていくんだが乾く暇がないでしょうね。乾燥もだけど狂いとかが出るわけじゃないですか、その時に。そしてまた修正をし直して、やっぱそれが今回のテーブルそうなんですよ。やっぱ乾燥して狂いが出るから、そこをまた出たとこをまた修正をして、そしてまっすぐ、あんまり狂いがないように長年置いとっても狂いがないようにするっていうのが、こちらがやってくれる技術だから、長い間乾燥させてか1年ぐらいで、今してる仕事が、もう半年中なんですね。でその時終わってきて、置いてるんだけど、それをこんなもう雨が降ろうがどうしようがちょっとかからんところに置いてるんだけど、それを湿気を入れ込みで今さっきの繰り返しをさして何でも受け入れるような気にしてやっていくんですね。これは無駄っていうけど、やっぱ
ここに汚染っていかんねやかなと思ってますね。こう話しよるとそこにたどり着くんだけど、捨てられるものをなんとか形にしようかと。ほんならこの前の話だけど、昔は牛小屋に顔を出すとこに曲がった木があったよねと、あれはわざわざ山に行って曲がった木を持ってきてするけど、今は切り抜いてしようかなっていうけど、本当は曲がった木があるんよね。曲がった木もう捨てられる木だけど、それをやっぱ持ってきて使うぐらいの、それがいいと、あれもうすごいねすごいねって言われると、もう私は嫌ですね。それごく普通な考え方に、そこに目線がいかんのがやっぱり今の世の中がシビアになってきたから、そこに行こうじゃねえかって話を。なるほど。だから昔はその宮大工なんかはですね、北向きとか東向きとかっていうので、それちゃんとこう曲がった木をこう使って、それでこう支え合うような感じでやってたみたいですよ、昔は。だからそれが、だからその曲がった木でもちゃんと使っていく、北の木は北に、南の木は南の木に使えば、それ両方からの力でちゃんとその、支え合ってっていう、そういうのが、それは昔からこう伝わった原理でしょうけど、そういうのを昔からやってたんじゃないですかね、昔の人間は。だから今はもう機械でバンバン引いて、それをパパって立てていくっていうだけど、やっぱこっちはちょっとやっぱ違うんです。そういう技術を持っていく。こういう人が一人ぐらいおってもいいんじゃないかなと。なるほど。それも好きですね。だけどやっぱ今師匠が宮崎に94でいるんだけど、向こうに伝わっていくと、わしは嬉しいぞと。なるほど。親孝行してるかなと自分で思ってる。やっぱりいまだにやっぱ師匠のことを思うと、つまらんことはできんなと。やっぱもう前に行くこと考えんと、やっぱ恩返しができんかなと思っています。あとは、若い子に伝承していくのが少しでもそうかなと思っています。そういうところがあるから、俺もやっぱこう信用はするし、やっぱこう自分が任せられる人だろうなと思って、やっぱそういう技術を持ってる人ってもう少なくなってきてるんじゃないですかね。やっぱり失敗することを恐れて、失敗した時には社長ちょっとこれ俺ダメになったわっていう素直に言える気持ちがあれば私はいいかなと思って、そんなそれいいじゃないの、仕方ないなっていうぐらいの本割でこう話してくれる人だったら一緒に仕事しようかなと思うけど、やっぱり割れたものは不具合だダメだという人たちは私はしたくない。木はやっぱこう割れるのが当然だからですね。それはその自分をまたこう再生しようとして腐らすために木は割れていくわけやからですよ。腐ってだんだんそれを商品としてこっちは俺たちはこう作って、その生活の糧にしていくわけやから、人間は。だからやっぱそこを分かっとらんと、木なんて割れるもんじゃないよって、まっすぐしてるのが木ですよっていうのはないですよ、それは。だから俺はそういうのを使ってこうやっていこうかなっていうのが、丸太を使った商品を作っていくっていうのは、そういう思いでやってるだけ。いつでしたかね、社長に伐採してきたのがあれを切って持ってくるとよ、そこに重機があるからって言ったら、またそんなこと言うけど重機があるからってそれは真に受けて持ってきたんですよ。そこがまだ切れるところがあって、重機もあるからあげられるけど、重機もなくならもうあがらんからですね。そしたら真に受けて持ってきたのがそもそもの始まり。いやいや、いろいろある言われてるね。だからもう本当、そんが曲がったものは持ってこれんわ、曲がったのがいいんですよとかって言うわけですよ、こっちが。だからそうかなとやっぱ思うわけですよ。やっぱ人が使わんようなところを使ったりとか、そういう感じ。昔のお寺の屋根なんかの瓦の下の瓦段っていうんだけど、あれは今の職人さんはまっすぐ削ってするんだけど、得てして上に曲がったやつを使ってるんですよ。
瓦を支えるために上に曲がるそういうのを全部拾い集めてきて昔の職人さんはだから持つんですよ。みんなね120% 全部製品になるって私は言うてるんだけど、今は結構まあそういう道の人には悪いかもしれんけどバイオじゃないよと、あれだけ一生懸命育ってきてるのに、私は木目を絵と考えて、これだけの絵を描いてくるから、まあ、ここで欅なんか絵を描いてきて何とかしてくれと。俺はまだ手が動くからそっちにしてあげるなってきっと話ができるように今の年になってくるとできるようになる。気のつながりの中で文章を書いたことあるんだけど、やっぱ木っていうのは本当気になったりいろんなもので人間を助けてるなと、支えとなってるなと思いますね。やっぱこれだけの年数、私どもが社長もそうやけど100年150年経った木を社長まだ私77で切りたくっていくんだが、もってのほかだとね、これは。そう俺の仕事じゃないですか。そうみんなだからそうしたら切っていくんだから末端まで使うたやろかと、そういう気持ちでそれを 120% って私は言うんだけどね、ぐらいやっていこうかなっていうのは心がけて、そこまでたどり着くのにずっとたどり着かんけど、やっぱ目標はここへに持ってこんと、ここへんで目標しちゃって、うちの若いのにいいんだけど、ウサギとカメの話をして、カメが何で買ったかっていうのは目標があったから、ウサギは一生懸命行くんだけどカメのことが気になって、要するに周りのことが気になっちゃったらゴールは目指せんぞって話はしてます。コツコツで終わるときにいい人生やったなと、これで師匠に恩返しができたか、親孝行ですね、親孝行できたなと、よくここまで私をしてくれたな。私もやっぱ中卒だけどよくは拾い上げてくれたなと思ってやってるので、こんな社長とかいろんな人と出会わせてくれるからやっぱ嬉しいなと思ってます。じゃあまあそういうことでまだいろいろ持ってるんで、社長また次回にまたお会いしたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。